うんうんうん、っていう話をしてて、はい、あの異国のね文化のをいろいろを吸収して帰ってきたっていう話をねしてたんですけど、はい、実は私もカナダから帰ってきました。カナダね、てか海外旅行初めて行ったんですけど、まあね。うん、なんか異国の文化を学べるんじゃないかという気持ちがめちゃめちゃあったんですけど、うん、私の場合はですね、異国の文化は何も学んでこず、はい、なんならね、日本にもあるあのイチゴをめちゃくちゃカナダで食べてあのクマに襲われることもなく、なんか黒い農作物と戯れ全然日本でもできるようなことをカナダでしてきたというあの感じなんですけど、まあ、今日ちょっとでもね、カナダで学んだ農作業の可愛さとかね、自分の楽しさとかも出せたらいいなと思っていましたので、皆さん一緒に楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。お願いします。そして、私たち、先日4日、はい、5日前とかに、うん、あの YouTube を初めて立ち上げまして、はい、今日1曲目に歌ったチュルルっていう楽曲を初めて MV を作成してアップしました。やったー。状態なんですけど、はい、まだ見てないよっていう方はね、はい、あの後でも今からでも配りするあのポストカードに、はい、YouTube の URL とか QR コード持ってるので、そう、裏側にね、はい、ありますので、よかったらスキャンして見てもらえるとめっちゃ嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。
曲になるんですけど、ありがとうございます。こうやってね、温かい方たちに見守られながらね、今日こうやってイオンのステージでできてよかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。